始まるよ。みんなこんにちは、まりちゃんです。いるちゃんです。みのくんです。チャンネル登録お願いします。グッドボタンもお願いします。はい、では今日はパパとママがお買い物をしてきました。ほとんどね、まりちゃん、いるちゃん、みなくんに必要な冬服とかパジャマで、この玄関に飾るものからちょっと優しく出してみて。あー、わかったね。そう、そう、リース買いました。これね、赤とねゴールドで迷ったんだけどね、個性的な色じゃん。うん、綺麗よ。ただこれね、玄関に飾りたいと思います。はい、最近ちょっとね夜が寒いので、みんながモコモコのパジャマ欲しいって言ってたでしょ、うん、欲しい。だから GU で買ってきました。じゃじゃん、これイルちゃんね。やったー。イルちゃんピンク好きだから。で、これがマリちゃん。やった、白好き。白好きだから。はい、好き。ひなくんがこのダッフィー色ね。ちょっとさ、紐を1本だけ引っ張って出してごらん。パジャマ切らないの気をつけて。2個目がめっちゃ着替えたよ。はい、まりちゃんも耳がついてて何かの動物だね。羊さん。いずちゃんはうさぎさん。みなくんはダッフィーみたいなクマさん、ね、今日からそれで寝てください。はい、めっちゃ暖かい。はい、じゃあ次ね。そう、めっちゃ暖かそうだね。じゃあ次はね、ディズニーストアで買ってきたものを今から渡します。はい、まずこれ見て、カレンダーです。カレンダー2024年。これイズちゃん、どうぞ。やったー。イズちゃん自分の部屋に飾って。みなくんはあのスパイダーマンがあるから。マリちゃんがこれ。やった、めっちゃ可愛いけど。可愛いね、本当にね。おしゃれなの。マリちゃんたちお手紙いっぱい書くから、うん、なんと可愛いシールを買ってくれました。まずこちら、こんな感じでね、すごい可愛いタッチのねイラスト。これシンバとかいるよ。お、めっちゃ可愛いじゃん。そしてこれはマリーちゃん、マリの大好きなマリーちゃん。やった、ありがとう、うん、マリーちゃんでさ、うん、そしてこれはプリンセスね、ベル、うん、はい、ベル。はい、そして最後はベイマックス。お、ベイマックス、うん、ベイマックス超かわいいよ。超かわいい。そしてこのほら、あ、お菓子だ。ポップコーン。ポップコーン、これポップコーン。ディズニーストアしかない味なんだよねこれ確か。ほら見て、これチョコレートっぽいよ。うわ、絶対これ。そしてパパがどうしても欲しいって言ってたこちらの超かわいいポップコーン。これソーダ味って書いてあった。見て、これはディズニーランドで食べたことないよね。そして次、マリちゃんの塾の筆箱買ってきました。筆箱ね、マリちゃんね、うん、いっぱい入るのがいいって言ってました。いっぱい入るのがいい。なのでパパとママで探しました。はい。マリちゃん好きな色って何、教えて。水色。あ、水色ね。じゃあとりあえずこれをプレゼントしますので開けてみてください。で、イズちゃんとマリちゃんに手袋も買ってきました。やった。うん、その中に入ってる。白も好きだし、水色も好き。どこでやりたい。うん、君めっちゃかわいい。ねえ、これを使ってほしい塾で。ありがとう。めっちゃ入るでしょ。うわ、ここにも入るし、分度器とか定規、そして鉛筆、新しいやつ、長いやついっぱい入る。お、見て、ね、かわいいでしょ。これ茶色。これありがとう。そしてこのふわふわもこもこかわいい。絶対これアイドラっぽいからかわいい、ね。はい、マリちゃんこういうの買いました。とってもかわいい猫ちゃんのキーホルダーもついてます。じゃあ手袋。かわいい、かわいい。どっちがいいかな。どっちがいい。どっちがいい。いいよ、じゃあ私こっち。うん、茶色がイズちゃん、でグレーがマリちゃん。あったか。ほか何か入ってた、その袋。これが入ってる。あ、カチューシャの二人の。ちょっとしてみて。いいよ。すっごい可愛いカチューシャ、ママ見つけてきたの。これジュームリッチでやろう。みんなやってる子いるから。うん、学校でやるか。学校でやってんのそれ。やってる子いるよ、6年生。あ、そうなんだ。みーちゃんそれ耳より後ろにつけて。そうそう。あ、可愛い、まりちゃん超似合う。ありがとう。みーちゃんもほら見てごらん。可愛い、超似合う。え、大人っぽく。こっち見てごらん。テレビで。可愛い。可愛いでしょ。ありがとう。そして次はみんなが寒いと思ったので。このね、ヒートテックっていうのを買いました。これ、あの、着るとすごいポカポカになるやつね。これね、1人2枚買ったから。ありがとう。だから、そう、もし足りなくなったらまた買おう。冬の時、お風呂入った後、着よう。そう、そうそうそう、お風呂入った後、それとパジャマでいいんじゃない。やったー。そしたら寒くないから。ね、1人2枚買いました。そして、お洋服があったので、ちょっとお洋服も全然なくなっちゃったので、これが、イズちゃん。やったー。ちょっと広げて合わせてみて。これがマリちゃん。ありがとう。ちょっとお揃いになっちゃったけどね。で、ミナ君ちょっとあの長ズボンがちょっと短くなってきたので、イズちゃんと同じようなタイプのこの紫の長ズボン買いました。ミナ君もそれ履いてね。紫もミナ君似合うと思うよ。似合うよ、似合う。うん、120。かわいい、ね、あー、かわいい、かわいい、いいじゃん。それあの明後日から着てってね。うん、
はい、パパもとっても寒がりなのでたくさん買いました。はい、これはママのダウンです。みなくんのね、サッカーを待ってる間これを着てみなくんの試合を見たいと思います。大きい、ということでこのダウンを買いました。はい、ね、めちゃめちゃあったかいです。これ私が着てるスカート、ワンピースになっちゃう。そう、朝早いんだよね、みなくんのサッカー教室ね。ちょっとみなくん、なのでこれを着ます。はい、みなくんサッカー教室始めたのでこのベンチコートも買いましたよ。あ、そうですね。これはネットで買いました。かっこいいよね。アピールタイムだぜ。そして手袋も買いました。手袋、これユニクロの手袋です。おー、かわいい。はい、みな、はい、みな、はい、そしてママのこの白いあのお洋服もね、買いました。とってもあったかそうです。はい、じゃあ最後ユニクロであったお洋服がとっても可愛かったので、これがイズちゃん、やった。合わせてみてな。ピンク好きだよね。そう、長袖あんまりないからさ。で、マリちゃんがこれ、ありがとう、白で、パパがマリちゃんにいいんじゃないのって言ったのが、あ、黄色。そう、このからし色、カーキ、あ、からし色ね。マリちゃん2枚ね、それね。ありがとう。はい、ということで今日は冬服をね、たくさん買ってきたので紹介しました。はい、はい、マリちゃんは筆箱もね、ゲットできました。イエイ。じゃあ、